ドッグナイトか。ドッグナイトのチームデスマッチ。ノーグレネード。さあ、この環境で、今回はね、ハンドガン使っていきます。まあ、ハンドガン縛りしたいんでね。本当にサブ武器だけでやってます。さあ、まだ敵が展開していない。おっと、スナイパーいるよね。HK45C。ヘッケラーコックのハンドガン。まあ、USP とか使ってるところの銃ですね。多分 USP の後継かな？なんか C が何かわかんないけど、なんかタクティカルっぽいんだよな。ここのね、銃好きなんですよ。なんだ、USP とか USP コンパクトとかね、かっこいいっすよね。まあ、USP コンパクトがね、個人的にはすごい好きなんでね、ゲームに出てきてほしいんですけど、USP コンパクトがね、ゲームに出てきた試しがないんでね、まあ、無理だと思います。さあ、このハンドガン、初期武器のグロックに比べて威力がちょっと高い。威力がちょっと高くて、弾数はどうだ？弾数は変わんないのか、あんまり。で、精度もね、いいんでね、まあ、結構普通のハンドガンって感じで使いやすいかな。まあ、グロックよりはこっちの方がいいかもね。威力が高い分。さあ、で、ハンドガン戦なんでね、ハンドガン戦ではないか、勝手に私だけがハンドガン使ってるんでね、なんとしてでもヘッドショットを意識しないと打ち勝てない。さあ、出てこい。いやー、いた。うわ、マジか。あんまり連打すると当たんないかな。ああ、普通にね、威力じゃ勝てないんで。立ち回りカバーしつつ。さあ、来い。よし、こんな感じで、どんどん頭を狙っていくしかない。いや、きついな。マジで。どうしよう、後ろから入って撃とうと思ったけど、まあ後ろに撃たれるんだよね。さあ、人数少ないうちに稼いでおきたい。まあ、人が増えるとその分な、正面からの打ち合いが増えてくるから。よし、1人やった。うわ、後ろか。もうなんか銃声がね、聞こえてて音が分かんないんだよね。さあ、どうする？まっすぐ行って。いや、そうなるんだよね。AK か、相手が。デザートイーグル連射してるようなもんだからな。あ、後ろ。よし、もう一人。よし、行った行った。リロードして、横から展開していく。うわ、勝てない、これ。AK973。今、ヘッド抜けそうだったんだけどね。よし。あら、許せない。さあ、入っていく。リロードして。よし。上。おっと、逃げ切れなかった。まあまあまあ、ハンドガンでもあれだな。そこそこ戦えてる感じはするね。よし、進め進め。左入って。よし、倒した。ハンドガンで打ち勝ちたいが、AK12 が相手だと本当にきついな。本当にきついな。このしかもグレネードとかもないからね。結構スモーク、チームデスマッチにおいてはスモークがすごい有効なんだけど。ね、こっちのエリアを伸ばすというか、距離を詰めるのにスモークをものすごく使うんだけど。このサブマシンガンとかハンドガンの時に限ってスモークが有利なんで、使えないのが結構、うわ、これ絶望的。さあ、集中していきますか。今ね、入ってったんで、ね、まあ、味方になんとかしてもらおうか。今、撃たれた、多分、スナイパーライフル。あ、まだ生きてた方がいいです。うわぁ、ダメか。もうちょっと落ち着かないとダメだな。ちょっと打ち始めにね、
弾を外す傾向が出てきているんで、しっかりと狙ってから当てたい。さあ横から入って、あーこれ AK の人、よしよし。さあ55対71で結構勝っているぞ。入ってくる、いた、あー影見えた、いる。くーきついな、3発ぐらいは当ててるんだけど、まあ相手も同じぐらい当ててるからね、結果的にはこっちが負けるっていう。さあ正面行こうか、正面行って横から入っていく。なんかヘッドショットが出ないな、なぜだ、あまりにもヘッドショットが出ない。リロードして、いやいるんだよね、たくさんいる。よし出た出た、あははは、弾がもうこの距離だと弱いな、弾なくなっちゃった。結構遠距離だと結構当てても当ててもなかなか死なないんだが。よし右入ろう、右入って、おっとちょっと今のタイミングが悪すぎるぞ。半分、90対70結構余裕がある。これきついな、無理かな、うわやられた。いやこれ結構やられすぎだね、いくらなんでも。ん、なんだなんだ、今ので倒せないの、きついわ、本当に本当にきついわ。あんだけ打ち込んでもダメか。いやーもうヘッドショット率多分4割ぐらいいかないとスコア取れねえぞこれ。うわーそうか、そうきたか。合わせない、うわーダメか、 M4 か。いやーなんか普通の人数になってきて正面の打ち合いが多くなってきたからきついな、エイム勝負でも負けてしまう。よしこれチャンス、うわ2人もいる、やれ、よしなんとか頭抜いた。難しい、さあ右出てくるでしょ、さあ出てこい。お、豆鉄砲め、あーカチカチいってる、ダメだ、もうダメだ、弾がない、どうしよう、どうしたらいいんだ私は。これ拾っちゃえばいい、何この銃、 S15? さあハンドガン戻ったんで、いて、くっそー、もうあそこに座って待ってるよ。まあね、このマップね、結構バランス悪いんだよね。どうしてもああなっちゃうんだよな。まあ、ここら辺で戦うはみになるんだよね。見えてる見えてる。よーし。確定ヘッドショット。ああダメか。さあ残り10キル、ハンドガンで2、3キルはしておきたい。もう1分切ってるし、 1K の底力見せてやれ。おお、なんだかヘッドショット出たぞ勝手に。おお、そこで負ける、40秒、1キルでいい、1キルでいい、1キルさせてくれ。さあ来い、さあ来い、さあ来い、あれでいいか今いいか、ヘッドショット出せなかったけど、まあ、結構倒したんじゃないでしょうか。150対103で勝ち。 HK45C 使ってみました、ハンドガン戦やっぱねきついね。
ハンドガンだけで戦う。まあ、もう、まあ、きついのは分かってんだけどね。それでもなんとか、やっていきたい。うわ、死んだ数もトップだけど、倒した数もトップってことで、まあ、まずまずではないでしょうか。という感じで、ハンドガン戦やってみました。